い、皆さんこんにちは。エルカチャンネルのショーです。今日はまたマックにやってきてます。ちょっと前からなんですけど、これマックフルーリーでぐでたまくん味、ってのがあるそうなので、これをちょっと食べたいと思います。なんか結構何味かがわからないっていうのがよく今日、携帯見てたら書いてありまして、ちょっと楽しみです。はい、ということで今ぐでたまくん買ってきました。ほら見てください、中こんな感じで、ちょっとうまいこと言えないので、一応これが、ぐでたまをイメージした、スポンジケーキと程よい甘さの2種類のソースが絶品の混ぜて楽しむひんやりスイーツっていうことらしいです。で、まあ、食べていこうと思うんですけど、そうそう、このなんか容器が何パターンかあるらしくて、とりあえず僕のは、週休7日でも足りないと。週休7日ってね。でこれとあともう一個、どうしようか迷ってたんですけど、これマックシェイク、あれです、森永ミルクのやつですね。はい、正直見た感じパッと見わかんないんですけどね。まあということで、ちょっとこっちさっきのぐでたまくんから食べていきたいと思います。よいしょ。じゃあちょっと混ぜて、食べてみたいと思います。これ混ぜるの？よいしょ、いただきます。でもなんか美味しい美味しい。カラメルの味が結構してて、なんだろう、プリンをなんかシェイクした感じ。美味しいよ。これ美味しいですね。じゃあ一緒にこっちシェイクも食べてみたいと思います。食べる？飲みたいと思います。ミルクキャラメル味まんまだよ。他の方々がまあちょっと言ってたあれで好き嫌いが出るかもって言ってたけど、こんな悪くはないと思いますよ。まあそういうことで溶けちゃうんで食べていきたいと思いますので、今日はここまで。それでは。